配信開始。おこいしょで回転して座禅組んでるのが映ってるね。でこっち画面で3が入室しました。このライブ配信を17ライブにシェアしました。はい、というわけでスタート。おし、でカメラ出そうね。はい、やっほやっほ、映ってるね。いいね。よし、こんな感じでスタートしていきます。マイクの位置もちゃんと入ってるね。よし。まあ、ループバック入れてるからは、もしかしたらちょっと音二重に聞こえてたりするかもしれないけど、ごめんね。軽くワールドを巡ろうかなーって思ってます。アニメ？ダブって、ちょっと気になるから、これはポットに入れとこう。さてさて、クイックドロー、なんか面白そうですね。これもちょこっと入れといてと。でー、面白そうなのが結構増えてるがにゃー。あと定番のところがね、アップデート入ってたり人気になってますね。なるほどなるほど。モンハンとかもワールドあんのかな。やーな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 ー。ワンルームか。他にも、結構あるね。なるほど。結構知ってるバールドが掘ったところに上がってるにゃ。どこ行こう？ゼルダはちょっとまずいんや。いろいろ、話題になってるところが多いけど、ジャパン横丁とかか。まあ京
ていうより今週はね人少ないかなとかは思う。なんだかんだみんなモンハンとかいろいろゲーム発売してるもんね。ファイアーエンブレム武装とかね。ランダムで行くところ行ってみようか。アバターミュージアムボリューム6行ってみようかね。ほい。ゴー。ちょっと読み込みに時間かかりますね。なんだかんだでね、アバターミュージアムは容量すごく大きいからね。ま、最初に読み込む量だけ、一気に多いだけで、あとはそんなでもないからね。暑かったね。もう夏真っ盛り。むしろ夏。梅雨とかもね、気づいたら明けてましたね。まあまた戻り梅雨があるみたいなんだけどね。さて、行きましょう。アバターミュージアム6だね。読み込みが長いんじゃ。開催地よし到着だね。おっこらしょ、おっこらしょ。では行ってみましょう。早速ね、出たカナリアさんちのハオラン、いいショタが無料配布中ですね。はい。で、今回このハオランくんがね、無料配布されてますよーっていうので、VR チャットを始める方にかなりおすすめ。で、指、ペン、導入ツール。いいね。では、見ていきましょう。今回もね、アバターミュージアム。うん。いつものね、形式のお部屋なので。まあ、見て楽しみましょうかね。うんうん。こんな感じでアバターが並んでるね。いや、良いママ。赤ずきんちゃん。獣の生き方、おすすめのキャラクターだね。お。ワブタフレンズの、ことさわねねねちゃんかな。右手に顔これだけ入ってて、左手にこんだけ入ってるよーってタイプなんだね。結構気になるにゃー。お値段5000円と一般的な値段になってるね。
ゃあちょっと着替えてみましょうね。ここね、正面こういう鏡になってるの。うん。で、ごめんよ。ちょっと喉が。ごめんごめん。表情が。なるほど。こんな感じで。切り替わるのね。なかなか面白いね。いつもの姿に戻ろう。やっぱりこっちの方が落ち着くな。うん。まあこんな感じですね。結構いろいろあるよね。ほい。でも今回こういう風に背景に絵本風に展示してるのはいいですね。おい、バーチャルロボテックスカヌーチベア、オートノーモーサーマーブラックプリンス。ほいほい、えいし、ボーン、設定済みだから、揺れ物も大丈夫ってことだね。で、リアちゃん。うん。あー、この子ね。いいなぁ。ちょっとあれだよね。うん。フェチズムがすごいんじゃ。着替えてみよう。おー、こんな感じか。いいね。通常の待機点にしてた状態で表情がそれぞれ変わっていく感じかな。うん。にやり。にやりに、ふにゃとびっくりと、ケロ。おお、ちゃんと舌が出るんだね。これいいね。うん。で、カラーが変わるそうです。おー、なるほどね。これは楽しいね。うん。フードが取れる。あー、なるほど。スライムっ子だね。サイズが？あー、そういうこと。尻尾をなくしたり、髪の毛伸ばしたり。前髪で隠したり、左目隠したり。あー、なるほどね。ちなみにそのサイズ変更で胸が今 50% を 100%。 あー、ゼロ。なかなかこれはこれでいいね。うん。で、こっち側。今回ね、美少女キャラ以外も結構しっかり出てていいですね。おー。
この子いいかな。ほい。どうかな、どうかな。標準でこの顔で、ノーマルなところに手を持ってって。はい。この状態で。にゃー。あー、なるほど。いえ。キス顔かな。うん。はっはっはっは。いやー、かわいいね。やっぱいろんなアバター着てみるのはいいね。ほい。服はね、新しい服作ろっかな。どうしよっかな。なかなかね、作るの大変なんだよね。ほー、おお、これいいね。猫の羊さん、ドクペス系さんのアーミーのスコアが500上がりました。おー、いらっしゃい、いらっしゃい。が入室しました。早くいらっしゃい。おっこらしょう。いらっしゃい。今ね、アバターミュージアム6を回ってます。なかなかね、かよくんさん、新しいアバターミュージアムいいわ。うんうん、ちょっと僕失礼。おっこらしょう、おっこらしょう。かよくにポーク。かよくんさん、ライバーにポケを返しました。ありがとうねー。いやー、なんかそう、モンハンライズ発売したりとか、ファイアーエンブレム無双発売したりとか、なかなか新作ゲームの発売が重なって大変みたいだね。かよくんさん、うん。いえー、ありがとう、ありがとう。いやー、今アバターミュージアム見て思ったのが、こうね、クリエイターさんもそうなんだろうけど、男性向けというよりか女性向けも増えてきてて、ちょっと賑やかになってきていいなーって感じがしてます。いやー、女性キャラは多いんだけど、やっぱ少しずつね、男性キャラクターであるとか、まあ、ミリタリー系、ロボット系、いろんなね、アバターが増えてきてるっていう印象を受けるね。いろんな業界の人が入ってきてるっていうのもあるんだろうね。というわけで見てみよう。結構ね、多種多様、うん。基本的にやっぱり女性バージョンのアバター多いんだけどね。でも、やっぱりね、どっかしらの趣味が反映されてるのが増えてるなーって。ほらほらー。これ。これは、うん。どうなん？着ぐるみの芋虫ちゃん。で、これに、アゲハっていうのに、この子に変わるんだね。確かにアゲハ超、黒アゲハモチーフの羽が入ってるね。いろんな意味で変わったアバターだね。まあ、ちょっと芋虫苦手だったりとか、虫苦手だと厳しいかなーってのはあるけど。ねえ。まあ、それをそうと、今日も暑かったけど、大丈夫だった？いやー、なんか日中さ、冷房をつけずに耐えるとかそういうのも、確かに節電とかいろいろあるから必要なのかなーとか、思わなくもないけど、無理せずちゃんとね、涼んでね。ねえ、暑いよね。夜もね、寝苦しいからね、ちゃんとしっかりと、冷房をつけるなり、まあ、冷房が厳しかったら、お手軽だと、氷枕？あとね、意外とね、個人的に使ってて気持ちよかったのが、冷感マット。布団とかの上に敷くシーツみたいなやつでさ、結構あれ涼しいんだよね。一般的なね、スーパーとかの寝具売り場とかで結構2000円もせずに安く売ってるから使いやすくて便利やなーって。ワンシーズンだけでもさ、
ああいうの持っとくと結構違うよね。逆にね、うん。毛布とかもね、しまうタイミング結構逃しちゃってるんだよね。いやー、毛布もさ、急に寒くなったりとかするときあるから、しまいたくないなーっていうのもあったりして。足元にね、枕みたいに丸めておいてある。意外とそういうのね、あるよね。あとね、暑さ対策ってわけじゃないけど、ピンポイントで脇の下とか足の間とかの大きい血管が通ってるところ、そこら辺をね、軽く冷やすと全体が冷えやすいので、急に暑い時に対処としては、そこら辺にね、氷挟むとか、さっき言った氷枕を挟むってやると結構涼しいんだよね。首の後ろもいいんだけど、急にやっちゃうとあれ結構びっくりするし、意外と押さえてるの大変だったりするよね。そう、首にこう手をずっと当ててなきゃいけないっていうのもあるからね。ただ、冷えピタ貼るとか、そういうのはいいよね。ただ、冷えピタは実際には、ミント系の、いわゆるスーってする感じで冷やしてるのと、あと、ジェルを貼ってることで、ジェルによって、で、そのジェルの部分、熱を通って逃がすっていう形式だから、冷却効果としては多分、氷枕みたいな実際に冷たいものを当てる方が強いのかも。だから寝てる時にね、ちょっと仰向けに倒れた時に、氷枕置いとくと、気づいたら、すやーって寝ちゃう時あるよね。いやー、まあね。首の後ろも確かに血管大きいのを取ってる分、首には冷やすと効果はあるとは思う。ただね、首だけ冷やしても結構ね、体の方が熱いままだったりするので、そこら辺を冷やすっていうのも大切かな。ほら、脱水症状とかになったりしたら困るからね。しっかりと全体を、まあ冷やしすぎない程度に冷やすのがいいのかな。氷枕いいね。ねえ、氷枕いいよね。最近ね、氷枕も可愛いデザインとかいっぱいあるから、好きなものを選んでみるといいかもしれない。個人的にはね、ペンギンさんがやっぱり可愛いけど、最近見た中でクマさんとかの形もあって、意外といろんなの出てんだなーっていうのを実感した。まあ、シーズンだけ使うっていうのであれば、強度と外資のやつ売ってるからね。値段によって、そういうのもありかな。ただね、ちゃんと買ったら冷凍庫で冷やすっていう作業を忘れると、ただのジェルマットになっちゃうんだよね。まあ、それはそれで結構ね、気持ちいいんだけどね。意外とああいうジェルマット系ってさ、ちゃんと熱を吸収してくれるから効果自体はあるんだよね。ただ、冷やしてある氷枕とかの方が個人的に感じる、そういう体温が冷えるっていうのを実感しやすいっていうのが大きいのかなぁ。お、ここら辺いろいろ変わったのあるね。毎回出してる人だ。バイクのね、ロボット的なやつだね。確かこの人のやつ、上に人は乗れるんだよね。この写真みたいに。いやー、いろんなアバターがね、あるね。ここら辺のこれまた、濃いね、いいね。お化けモチーフかにゃ？こんな感じで、ろうそくの食材を持ってますね。ほ。着替えてみよう。描いてみるとこんな感じだね。ペンを持つ？違う。ペンを握る。おお、これがペンだね。で、ペンを握った状態で、こう動かせんのかな？いやーいやーいやー。いやー、なかなか面白いね。で、あと、食材さんを持つ。おー、でかい。でか
高いわ。で、この食材さん、火を灯せるね。ファイヤー。消せる。周りを照らすっていう機能もあるんだ。これ、ホラーワールドの時にいいね。で、食材を置く。離せる。うん。この機能はね、クマさんの時にあったから、便利なんだよね、これ。うん。この子いいね。洋服の負担は、破綻とかも特になさそう。ギミックは姿を隠す。おー。消えられますね。ひょっと。モチーフとしてやっぱ幽霊ってことらしいね。こういう風に透けることができるよーっていう、なかなか面白いギミック付きだね。ひょっと。うん。こういうアバターいいですね。で、おめかし？顔の印象。うん。ハイライト？おお。お顔を寄せて。お、ハイライトが入った、消えた。で、これ十字を大きくできたり小さくできるね。で、口元を、開いた状態にできるんだね。なるほど、なるほど。お着替えはカチューシャを外せる。リングを外せる。ベールを外せる。袖をなくせる。うん。で、足かせも閉じると。なかなかね、幽霊モチーフっていうのもいいね。表情の切り替えもあって、喜びだけも結構な種類が入ってるね。うん。なかなかいいですね。はい。お怒りモードが、おこ、霧、本気、闇笑い。ここら辺にシャドウが入ってるね。で、闇笑いに、うん。お、これはこれでいいね。で、愛、うん、悲しみ、怯える。悲しむ、疲れたに、落胆、虚無、虚無顔。驚き。目の大きさが変わるね。で、この顔か。なるほどね。で、楽。いたずら顔。和む。ドヤー。ドヤー。うん。寝顔。照れるに、顔文字のこの顔。という感じで、結構この子も、いいね。表情豊かだ。レメゲトンのメイメイのリモジュールという、結構、多機能系のいいアバターだね。萌え袖っていうのも注目度高いわ。ねえ、ホラーワールド用にちょうどいいね。いやー、で、こっちが星見。スターゲイザーさんだ。スターゲイザー。へー。こっちは、下ろした髪に姿を変えられるとか？うん、うん。エモートの数がすごい。で、このカバンが面白いんだよね。はい、着替えてみたよ。髪を今まとめてる状態ですね。メガネをつけてるのもね、結構いいね。うん。なるほど。消えるときはこれで昇天するのね。おお。で、これで戻ってくると。
ほどね。で、紙をほどくと、こんな感じになると。結構紙がパリってしてるんだね。モノクロ外すとこんな感じ。おっと、開いた。で、イヤリング。これはちょっと見えにくいとこだね。で、ペンダント。ここのやつね。帽子。帽子っていうかね。ギザ場にできると。どれどれ？ギザ場だ。こんな感じだね。で、道具の持ち替えで、ランタンを持つことができます。こんな感じ。ねえ、光月ランタンだ。で、ランタンを置くことができるから、これで見えると。透けて見えるね。いいね、いいね。ここらしょう。で、ランタン消して。これ、スターゲイザーさんの透明眼鏡を持つ。見えるわけではないけど、雰囲気はいいね。はい。という感じなんだね。いやー、なかなか。ちなみに、どういう風になってんのかな？鏡を見よ雅史さん、う。おー、いらっ加しゃ入いらっししまゃした。ーい。みやびさんもいらっしゃーい。今、アバター雅ミュージ正ア史ム回ってさん、まーミッす。ションベイビー1、あお、りがありとうがございます。とう。ちょこっとなー。ほい、ほい。はい、ありがとうねー。ポークをちょっとするね。おこしょう。ほい。7月も始まったねー。失礼。よしよしよし。雅正あ、志ポークガシありさん、がとダイバーにポケねを返ー。しまあしりた。がとう。で、今こんな感じでアバターミュージアムっていうところで、アバターの展示を見てます。結構ね、雅正志さかん、わいいんだ寝よるね。前に。もう12時近いから雅正ね。志さん、ちら。ちらー。しっかり寝てね。夜、寝苦しいかもしれないので、しっかりと、まあ、部屋を涼しくするなり、氷枕を使うなりして、ちゃんと、寝苦しい夜を耐えてね。私も寝るときに氷枕を用意してるって感じだね。もちろん、冷房、空調、それをつけとくのもいいと思うけどね。まあ、電力なんたらーっていうね、結構、こう節電を言われることもあるし、電気代も上がるのもあるから、正直ね、まあ、ちょっと、雅正志今年のさ夏はん、辛いよはね。ーい。熱中症と脱水だけは本当気をつけようね。熱中症はね、寝てる時にも起きるし、脱水なんて寝てる時にも起きちゃうからね。脱水だけはね、熱中症ならまだね、すぐ回復するってあれだけど。意外と治るのは早いから、一日の大半を消さずに済むよね。ただ逆に熱中症と違って脱水による頭痛とかはね、結構、ダメージでかい。雅正志さん、ハグハグハグ。ありがとね。ちなみに氷枕私はあれだわ。直接やって超冷たいからさ、タオル一回巻いてるわ。さて、じゃあぐるってみてこうね。よいしょよいしょ。いやー、でもほんとアバターもいろんなの増えてていいね。値段はね、まあ1枚着ての大半なので、個人的には安くなったなーっていうふうに思うのと、
安いのにこのクオリティで、本当にいいんですかっていうの増えてるよね。鬼っ子だ鬼っ子。この下駄の高さすごっ。超ハイヒールじゃん。この子も作り込みがいいね。ほうほう。ベルトはいい味出してるね。で、こっちが魔法使い。おー。結構髪型とかもオリジナルなんだろうね。すごい。うん。独特の味が出てて。いいね。すごくいい。最近のアバターに傾向で言うと、私もそうだけど、結構毛髪の量多くてね、その分ね、重くなったりするから、ちょっとそこは悩みどころだね。おー。おー。なんかいろいろと、エッチな感じがする。いやー、衣装ちゃんとついてますね。あ、で、この子ねー、結構、注目してたんだよね、この子。いや、なんか深海的なところに行くような、そんなスーツっぽいのと、なんか昆虫チックなの混ざってて、すごいいいよね。なんかヒロアカとかそういうの見てると、こういう姿もいいなーとか思ったりするんだよね。おいしょおいしょ。かわいいね。これは、マガキだって、カキだよ、カキ。オイスターさんだ。で、お隣が、ちせちゃん。ちせちゃん、すごい表情いいね。こんな感じだ。爪の、っていうか、ネイルがいいなぁ。かわいい。こうね。飾り物系というか、アクセサリー系が多いんだね。ほほー。なるほど。防音の設定もできるんだ。いいなぁ。ちょっと着替えてみようかな。こういうパンク系いいよね。はい、着替えてみた。どうかな？なかなかいいね。表情の変化もかわいい。ネイルがこう、おしゃれだね。いえ。指輪もしっかりしてていいね。で、左右でやっぱ違うのが魅力的だね。いやー、かわいいね、こういうのも。表情に関してはね、やっぱりいろいろ入ってるね。で、おぉ。わかりやすく、アニメーションとかそういうの入れてあるから、結構いいなぁ。で、髪の毛の、ここら辺もいじれるよーっていうね。前髪とかの設定とかもできるんだね。好みのアバターに寄せられるっていうところがいいですね。髪の毛の色もいじれると。これ、つかみ判定を消したりつけたりできるんだね。おうおうおう。口ん中もね、シャークみたいなギザが。おい。どうかな？
箇所。ヴァンパイア的な歯が生えるようにできたりとか。ああ、結構歯の細かい設定ができるんだね。なるほどね。うんうん。いやー、いいね。ちゃんと設定もいろいろできて、衣装とかも 1L っぽいから、製品版気になるね。いやー、ほんといいな。うん。こうやって見ると本当にね、楽しいわ。で、次が、かよくんさん、てってって。ねえ、てってって。かよくんさん、ちょこん。うん、よしよしよし。いいね。かよくんさん、そしてすやー。そろそろ時間的には遅いからね。無理せずしっかり寝てね。うん、来てくれてありがとうに。いやー、でもほんと、寝苦しい時はちゃんと冷やすよね。しました。うん。あのニコさんいらっしゃーい。あのニコサメさん、普通の宝箱、どうか2枚。宝箱ありがとうねー。ありがとうございます。というわけで、普段のスタッフに戻るか。普通の宝箱、はい。限界1枚、50。おー、ありがとう、ありがとう。あのニコサメさん、普通の宝箱。なんかすごいラッシュになってる。大丈夫かい？大丈夫かい？普通の宝箱、どうか1枚、50。なんかすごいことやって、ありがとうね。ありがとうね。いやー、すごい。ありがとうございます。あのニコサメさん、普通の宝箱、どうか1枚。むしろ宝箱に普通とかあるのが、いろんな意味ですごい興味深いよね。パチパチありがとう、かよくんもありがとうね。あのニコサメさん、ライバーをフォローし始めました。フォローもありがとう。ちょっとフォークするね。おこらしょ。スマホちゃんが横にある。うん。おっからしょう、ポーク。いやー、来てくれてありがとう。趣味に走る。気づいたら創作系になってた。V ライバー、VTuber、ドクペスキーです。よろしくね。今ね、アバターミュージアムっていう、こういう私みたいな 3D ボディとか、そういうのをまあ展示してる、販売即売会みたいなところに来てます。まあ、こんな感じ。いろんなのがね、並んでて。あのニコサメさん、実際こういうの、購入できるんだよね。銀貨1枚。宝箱ありがとう。ありがとう。大丈夫かい？あのニコサメさん、普通の宝箱。すごい宝箱いっぱい。すご。ありがとうございます。あのニコサメさん、普通の宝箱。かよくんも拍手ありがとう。ありがとうございます。いやー、ほんとありがとうね。あのニコさん、ありがとう。ありがとう、ありがとう。ねえ、かよくんもパチパチありがとうね。いやー、ほんと、ありがとう。ありがとう。いやー、来てくれても本当に嬉しいし。うん、フォローもありがとうね。かよくんさん、はい。ねえ、かよくんもありがとう、ありがとう。いやー、そうしても、いろんなアバターちゃんがいて、ここら辺は獣だったり、獣とロボットを大好きな子、みたいな感じで、結構属性濃いね。お、この獣の子、美しい系だね。うん。これは完全に獣。うん、獣。で、折り返しの11エリア。おー、イケメンだ、イケメン。イケオジだ、イケオジ。やっぱこの顎皮入ったりするからあれだね。うん。スタマイとかそういう系に近いんや。で、こっちはちょっと怪しい系のイケメンだね。表情がこんな感じなんだね。こっちはこっちでちょっとあれ系、でかー、何が何とは言わないけど、でかーなアバターだね。結構アバターの制作に趣味が反映されてね。おー。この子もいいなぁ。ほい。チェンジ。スピノサウルスだね。こんな感じで骨になるね。
おお、大きい。いつも使ってるね、恐竜の骨がね。うん、小型の恐竜のディノニクス系だから、ちょっと新鮮だね。おっこらしょ、おっこらしょ。はい、着替えよう。よし。やっぱこっちの方が落ち着くね。うん。で、向こう側。いやー、でもほんとアバターミュージアム来るたびにいろんな発表があって面白いね。特に今回はダイナミックボーンから、PSI ボーンの方に変わるから、いろんな人がね、新しい新作を出してるのが多いんだよね。おー、なんかすごくヤンキーだー。こういうのもね、見てて面白いよね。うん。この子も以前見たことがあるにゃー。ほうほうほう。ロボット系もね、なかなか。獣男子だ、獣男子。ああ。結構いいね。大きさが結構大きめだね。うん。私は身長より結構高い。いやー、いいわ、いいわ。ここら辺はね、獣率っていうか、獣率と、あとね、なんかすごく、ホラーなやつが、ゴリラっぽいけど何？ですって書いてある。死神ちゃん？死神ちゃんだよね。こっちはショタかな？いや、ロリだね。うん。結構こういうのもあるんだね。で、獣、リスかな？かわいいね。この子はお休みアバターで、あれだな。毛刈り前の素体。羊っ子だね。こんな感じで眠そうな顔がかわいいね。お洋服っていうよりも、本当に、モコモコした感じになっちゃうんだね。で、こっちはあれだ。小さいサイボーグ系？スチームパンクな感じの量産ロボットだって。無料配布されてるみたいなので、まあ、興味があったら、ここを調べてみてもいいかもね。かわいい。鳥さん系の、ちょっとエチエチだ。かわいいね。首の長さがね、ヘビクイーンっていうかあれだね。キックスラの低い鳥みたいな感じ？いいね。ヘビクイワシかな？うん。で、こっちになるとちょっと、悪魔系かな？角が生えてる。いやー、いいね。こういうのかわいいな。さて、奥の方を見てみよう。おお、これの別バージョン。衣装的にはこっちは軽装と重装みたいな感じかな。空張りもあるんだね。で、こっちは完全にイケイケだね。ペルソナとかで出てくる天使とかでありそうだね。もしくは、あれだね。デビルメイクライとか。こっちは透けてる腕とかのレースが可愛いね。なるほどね。透過してるんだね、ここら辺は。おお。獣っ子、うさぎちゃんだ、うさぎさん。髪の毛に入ってるメッシュがいいね。かわいいね。髪の毛もね、一辺倒じゃなくて、メッシュ背景とか、そういうワンポイントもかわいいよね。で、ここら辺はロボットだね。ヴァンパイア？なんか血液が。いやー、なんか、ロリッコで怪しい雰囲気出したい系だね。これは、撲殺天使。エスカリボルグ？
こっちは獣イケメンだね。うさ耳じゃなくて獣耳だけど。猫耳がかっこいいね。お姉さん系だ。結構お姉さん系は珍しいよね。で、こっちは古岩系の熊さん耳だ。おー。はい。重火器系というか重機系？これもね、なかなか面白いよね。で、ベアークエちゃんだ。これね、なんか、モーターヘッドっぽくてかっこいいな。ドラゴンフレーム V3 だって。拡張パーツみたいな、なんか、アセットで。この素体状態に、いろんなアイテムをつけて、オイジャ要素を足そうみたいな感じになってんだね。アイディアも、売り方もね、多分、今のご時世に合ってんのかもね。まあ、アセットの値段が気になるにゃー。で、すずちゃんだって。いいね。おお、ドラゴン、ドラゴン。すごくなんか、二足歩行のレッドドラゴンさんだ。おお。RPG ゲームにいそう。いやー、なかなかかっこいいね。いやー、こういうのいいね。結構見て楽しいわ。よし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 。この子はエフェクトがすごいなー。おい、見て見て。ガラスが割れたようなエフェクトがある。で、こっちが、衣装がこんな感じで、2パターンなのかな。なかなか細かい作り込みだね。おお。目が綺麗。いいね。手をつないでのもポイント高いね。え、これ、クリオネの、なんか、それっぽいキャラクター。いいね。オリジナリティがありますね。この子も頭が割れてバッカルコーンとかになったりすんのかな？柴犬。おー、色変わるんだ。え、カピバラ。カピバラさんですよー。いや、カピバラちゃんねー。手触りがね、一回触ったんだけど、結構衝撃だったわ。たわし。手触りすごいたわし。毛が硬いんだよねー。で、悪魔っ子とか？この子いいね、服が。普段使いできそう。こんな感じなんだ。春用というか、秋用というか、いいね。お顔の表情もいろいろある。この子もなんかね、お顔の形状がアニメーションチックで独特な感じがして。いいね。ゲーム機がなんかレトロだ。で、おー、たぬき。ここかな？リスここかな？リスだね。どんぐりがかわいい。どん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 ぐりすー。どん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 ぐりすー。あれは怖かったわー。で、オリジナルロボットですね。どことなく、鎧みたいな顔をしてて。いいねー。こっち側完全になんか、アーマードコアとか好きそうなロボットだね。不思議の国のアリスチックなモチーフだね。トランプ柄がかわいい。この腰についてるね、懐中時計も実際には揺れたりするのかな？お、すごいシンプルだ。で、こっち来たね。
これは T シャツにこういうデザインね。ロックだねー。うん、この子は毎回ね、この方出してますよね。ちょっとお高い系なんだけど、その分デザインが凝ってるし、他にはない、なんか唯一ゲーム系のファンタジー系に近いデザインがいいよね。うん、身長は大きめ。今回はね、魔法使いとかだね。ザ・サージ、ね、うん。で、こっちは、ケモミミッコ。やっぱり、ケモミミッコ多いよね。ここまで来ると好きなデザインをほんと、うん、発掘してって感じだね。お、変わったキャラクターがいる。ロボットかな？なかなか不思議な感じがしていいね。いやー、アバターミュージアム来るとさ、ほんと、欲しいものが増えちゃって困るね。まあ、でも、増えるんだろうな。よしよし、見ていこう。いやー、でもほんと最近思うけど、技術、みんなすごいよね。こういうアバターを作れるっていうのもそうだし、それを手軽に販売できるっていうのも、なかなかすごいよね。おお、しかもデザインがみんなこだわってていいね。これまたなんか見たことある人のやつっぽいような気がしなくもないような。ああ、ちなみにエジプト系の神話をモチーフにしてるよね、これ。うん。おお、ロボットだ。ドローンだ。うん。これまたキャラクター、色強めだね。キメラー。おぉ。パンダモチーフかなー、てか、パンダモチーフだね、絶対これ。で、こっち、ビャッコー。アマトラだって。かわいいね。で、イケメンがいるー。なんでー、刀？いや、サーベルだわー。これサーベルだね。うんうん。おぉ。オフィスにいそうな、生きてる女性。で、こっちはね、アニメチックな感じというか、うん、ゲームでいそうな感じのデザインの制服着てるね。ほい。あ、これ、いいね。鬼大橋っていう、よくね、ディズニー映画とかいろんなのよく見ると、あの鳥ですね。まあ、とあるゲームだと火を吹いたりするけどね。結構派手な見た目してるんだよね、この子。で、ロボットだ。イケメンのケンタロスだ。これどうなってんだろう、気になるね。ちょっと着てみようか。なるほど。足の連動がね、ほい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 、後ろ足連動してる感じだね。いやー、なかなか面白いわ。うん。表情はこんな感じで変わるね。これ足どうなんだろう。2P カラーっていうのがあるね。実際の製品版ではつくパターンかな。なるほどね。結構凝ってるよね。やっぱこういうイケ系の、うん、頭身以上に足が多かったり手が多かったりっていうのを楽しいよね、アバターとして。おー、ラミアちゃんの、てかラミアのお兄さん、むしろこれ、あれかな？お姉さんみたいな。お姉系の人っぽいね。おー。いいね。で、こっち側からは、結構シンプルになってますね。へー。
ペンギンだー。アデリーペンギンだー。でも、顎尖ってる。なんかすごい顎出てるわ。魔法少女？魔法少女。うん。おお、これかっこいいじゃん。歯車のラプトルギアだって。すごい。なんか痛そう。うん、いいね。で、イケメンだ。イケメンっぽいロボットだ。クマ。いやー。いやー、いいんだけどね。いいね。でも、なんか、うん。こういうぬいぐるみの方が欲しいわ。どちらかというと。で、このね、イリシアちゃんに関しては、結構いろんな方を改変してたりとかして、有名な方ですよね。私のお友達も、この子を緑にしたのがいらっしゃる。これね、この顔の表情、顔のね、追加されたやつが結構面白かったにゃーっていうの。で、こっちが、うん。獣系。獣？うん。で、メイドさんじゃん。パジャマだって、パジャマ。パジャマも確かに増やしてもいいかも。いやー、いろいろあるねー。これまた派手な。いや、でもほんとすごいようだよねー。おー、ここら辺には、キョンシーがいる。おー。この表情病んでんのがいいね。うんうん。かわいい。キツネっ子だー。これ作るの森のやつじゃない？あ、そうだねー。エルフィーちゃんだ。はい、この子ね。クレハちゃん。うん。なかなかねー、このクレハちゃん、出来が、うん。気に入ってます。いやー、ちょっとね、布面積ね、鬼っ子だからって少ないけど。まあ、プライベートはよく来てますね。で、こっち、ラビナちゃんとか。なかなかね、うん、いろいろ大きい子だ。この子ね、確か人形だよね。うん。球体関節がモチーフ。首の付けとかもそうだよね。で、ミコさんがいて、ラーミアちゃんだ。これ着替えれる。ラーミア系ってさ、結構着るとね、動きが、尻尾まとまってるタイプだね。うんうん。これはこれでいいね。なかなか。いやー。巻きつきメニューってある。おー、巻きつける。一瞬巻きつけるのもあるんだね。まあ、普段歩くときにもうちょっとなんかうねうねしててもいいのかなと言いながら次のラミアちゃんがいる。こっちの方がなんか好きかも。デザイン的にエルフとラミア混ざった感じ。おー。ファンタジーだね。うん。今着替えてみましたけど。こんな感じだね。カラーリングが変わったりとかってパターンだね。
はい、では次次。イケメンが並んでますね。で、イケてるクール系女子だね。ウーパールーパーだ。で、こっからはロボットゾーンかな。で、二等身。こういう髪の人増えてきたよね、最近。おー、また凝ったキャラクターがいらっしゃる。はんなりだって、はんなり。おこれしょう。ではでは次だね。この子も0円ってやってますね。なかなかアニメチックな感じがしていいね。レオパルト月光、モチーフなんだね。融合生物。またキャラ濃いわー。おお、すごい、なんか名前がシンプルに面白いことになってるわー。で、これ半分回った感じですね。36ブースで折り返し72まであんのかな。この子髪の毛のテクスチャーが綺麗だよね。シンプルだからね、こういうセーラー服っていうのは、その分いろいろ出てきて大変なんだよね。すごい。ロール。イケメン枠かな？カニだ。カニちゃんだ。すごくカニです。あ、でもハサミの太さは、なるほど。完全にカニとしてもオリジナル要素が強めだね。なんかザリガニチックのハサミの形してんのもオリジナリティがあっていいね。みゆーちゃんだー。で、こっちが、すごい。目がよく合うから、あれだね。身長の大きさからして、すごい睨みつけてるというか、見下してきてくれてるというか、ちょっと性癖に刺さりそうな感じがするね。お、パステルカラーの、かわいい子。キョンシーモチーフだね。で、獣っ子に、ちょっと、怖い。いろんな意味でアウトになりそうな子。いやー、趣味思考がすごい出てるね。おー、タンクトップありだって。いやー、最強じゃん。おー、こういうフードかわいいよね。キャラが濃いわー。アニメチックでいいね。表現がすごい 2D に近い表現になってるから、映る角度によっては 2D アニメっぽくなってていいね、こういうの。で、お次は、ほうほうほう、シスターもいる。あ、この子ね。触手と、蝶々の髪飾りが綺麗だけど、結構処理重そうだね。そうか。獣っ子のショタワかな。おー、マッチョ、バルカン、いいね。いやー、いやー、濃いわー。
で、アリスちゃんだって。へえ。黒目あちゃん。こういうものまねっこいいね。かわいい。試しに来てみましょうかね。視点が結構変わった。こんな感じで動くね。なかなか面白いね。手の形もそうだけど、結構クリーチャーチックな感じだね。ではでは、着替えちゃおう。いやー、面白いよね。サイボーグっ子だ。かっこいいね。おお、これまたなんかキャラ濃い。ゴシックドールだって。おお。なんていうか、CA とか好きな方にとっては結構いいかもね。ホラーワールドとかでも登場してもいいかも。腕の付け根とかも独特だね。結構ああいうね、面白いアバターはいいよね。いやー、すご。クジラタンだ、クジラタン。モチーフがあるって面白いね。なんだろう、エアロビインストラクターっぽい。イタチ、オコジュじゃないんだ。イタチだね。こっからはね、低身長だね。爽やか系だ。いいねー。なんか凄まじいのが見えるわ。星落としをしてる。いやー、こういうアニメーションありきは面白いわ。こっからは、結構アニメーションが引っ張ってきてるみたいなデザインなんだね。むしろ PV とか作ってんのかな、こういうパターンだと。おお、傘だ、傘。メッシュが入ってていいね。お、ハーピー子だよ。かわいいね。これまた。濃いわ。衣装とか重そうだけど、デザインすごくいいね。バラとか大変なポリゴン数を誇ってんのかな。すごいね、スカート。実際着てみてどうなるんだろう。はい、着てみたよ。結構、スカートシンプルだね。表情とかもね、なかなかいいね。白い肌っていうのが、ちょっと心惹かれるわ。いいね。おー、ネイル伸びるね。縮む。カツさん。ちゃんと揺れるね。これはいいわ。という感じですね。いやー、こういうのいいね。ほい。この子もね、結構有名ですね。ロボットだーか。なんか、すご。語彙力をくれー。ペンギンのヒナ？生まれたてかな。
で、こっち側に来まして、と、なかなかデザインに関しては個人の趣味趣向結構出るよね。お、犬かわいい。いいね。ゆるキャラっていいよね。ミリタリーチックなのもかわいい。今回はあれかな、イメージがすごいぶっ飛んだやつって結構少ない方なのかもね。これはこれはいい獣っ子だね。おー、なんか大胸筋がすごーねー。ストロングゼロって言いたくなるけど、ストロングさんだね。無料配布、うちの社長。へぇ。今回無料配布してるところが結構あるんだね。おぉ、ストライクラーケン。へぇ。お。この子はね、お友達が使ってますね。かわいいね。これまたキャラが濃いんじゃ。どでかいんじゃ。尻尾が。なんかすごいね。足の生えたツボ、シュールだ。しかも、ゼロ円。いや、こういうの作るのすごい大変だと思うし、あれなんだよね。ネタに走ってるとはいえ、アバターとして、3D モデルとして作っちゃうところが、すごい、すごいわー。いやー。おい。イケメン枠だー。ロボットで、ハーピー。音楽隊っぽいのはいいですね。で、アストロミントちゃん、結構素体もしっかり作られてるのでいいですね。お、ポニーコだ、かわいい。ねえ、で、ハーピー子もいるね。いいね、いいね。これまたなんか特徴的なロボットもいる。いやー、いいね。ウェディングドレスチックなのもいいですね。そしてなんか渋いわー。怖いわー。この子は前もいた気がするなぁ。意思は違うけど。で、またキャラ濃いんじゃ。おー。いやー、すごいねー。ロボットだ。いや、ロボットってか、これ確か強化スーツ？変身するやつだよね。おーおー。かわいいね。この子いいな。獣っ子っていうか、コウモリっ子？かわいいね。え、獣、透明人間？いや、透明じゃないけど。へぇ、面白いデザインですね。
いやシンプルだけど結構変わった子も多いにゃ。この子は有名だよね。2022年バージョンだ。うん。初級バターでね、ヘミコの古い方がいた気がするにゃ。え、羊じゃん？うん、かや。植物系も最近増えてるよね。レター、お人形遊び系だ。これね、実際にこれ、自分のバナとかをこれで、システムに突っ込むことで遊べるような人形遊びシステムになりますね。で、最後に、最後かな。ハオランク。今回ね、無料配布されてる初田犬アバターです。分からせ顔とかあるので、広い需要に耐えられる、素晴らしい系の、うん。アバターだねー。改変とかも結構ふさえてて、見てて面白いんだよねー。はい。へぇー。背景、海の底より、あと行ってみましょうかね。この子もかわいいね。最後の方はまあ、宣伝を兼ねた場所になってるみたいですね。これはポーズ系の。なるほど。いいね。で、こちらは、主にまあ、今回参加された方とか、その他協力してくれた方の一覧ですね。うん。というわけで、一周してみました。はい。アバターミュージアム6。どうだったかな？好みのアバターとか見つかって、こういうなんか 3D の世界で遊びたいよーっていう時の自分の体を作る、探す、うん、見つけるっていうのにちょうどいい場所なんだよね。なので、まあ、こっち側行きたいなーって方とか遊びたいなーっていう時に、こういうところもあるんだよーっていうのを片隅に置いといてくれると、うん、より楽しめるかなって思います。じゃあ、今日はもう遅くなってきたので、この辺りで終了します。来てくれてありがとうねー。みやみさんも、かよくんも、あのにこさんも、ありがとう。ありがとうねー。そして、アーカイブ見てくださる皆さんもありがとうございます。それでは、おやすみなさい。ちゃんと、涼しくして、過ごしやすく寝るんだよ。寝てる時の脱水症状だけには気をつけましょうねー。熱中症ももちろん気をつけてね。ではでは、おやすみ。ちゃんとしっかり寝てね。終了。